触で寄るな。いいじゃん、ゲッチュ食わせろ。触で寄るな。昼間はあんなに暑かったのにどうなってんの。熱を遮るもののない砂漠では昼間は焼けつき、夜は氷点下まで。冬島の空はいつも厚い雪雲に覆われてたから、こんないっぱいの星初めてだ。こっちは星なんか見てる余裕ないぜ。俺寒いのは平気だ。わいたけもん着てるもんにゃん。こら寄るな。おめえがモコモコしてっからだよ。あったかくねえだろ。いや、あったけ、もっとこっち来いよ。なあったけだろ。海賊船の船長って言えば乗員たちから尊敬されてるのが普通だし、ガキの頃からちっとも変わっちゃいねえ。あんな風だけどあいつの周りにはいつも人が寄ってくる。我が弟ながら不思議な魅力のあるやつだ。なんだ、分かってたんですか。取り越し苦労だったみたい。